新妻志郎は、日本の俳優である。元映画制作書務から俳優に抜擢された。新妻英介とも名乗った。1898年8月15日、福島県に生まれる。1920年、京都の日活大将軍撮影所に入社、書務係に配属される。1925年、その体育が気に入られ、社員から俳優となり、小上歌五郎主演。 池田と宮監督のサイレント映画、ふらふら豪傑の黒くもまたろう役に抜擢される。同作は、同年3月20日に公開され、満26歳での映画俳優デビューとなった。ゲの男として、人気を得る。1926年、池田と宮監督の、実録、中心蔵天の牧地の牧人の牧で、初めて、フワカズエモンを演じ、以降、 同作も含めて5回演じるあたり役となった。1930年、池田と宮監督の元禄開巨大中心蔵天辺の牧地道の牧から、新妻英介と改名。1933年、犬塚実監督の長脇差し風景を最後に、日活を去るまで名乗った。同年、松竹下鴨も設営所に移籍芸名を新妻史郎に戻す。 第二次世界大戦後、1946年に、牧野正弘監督の、粋な風雷坊、翌1947年には、高木光一監督の、モデルと、若様といった小畜京都撮影所制作の作品に、出演した。以降の経歴、消息は不明とされていたが、1951年5月29日、死去した。万52歳没。すべて出演である。 特筆以外は、新妻四郎名義。写真左、小竹館に、朝霧峠の登りが見える。ありがとうございます。